なんならまあレイズ得意な人とかだったら、まあジェットの枠レイズに変わっても僕は全然ありだと思いますね。そうですね。ジェットの枠夜とかでもね。それはどうかな。さあバインド、ここのマップはねほとんどいいキャラばっかでね、いや多いっすいらないね。エージェントが一部。それでまず必須級からいくか。必須級いきますか。難しいな。まずはでもレイズは必須かなと。窓、浴場、窓最強っすね。最強っす。はでい。レイズプラス、木をどっちにするかの、これはまあおすすめに入れとくのか。いやでもそうっすそうか、ブリね。ムもあんのか。ランクだったらブリムやっぱ強いんじゃないかなと。必強い須級レベルで。強い。はい定点モロトフとかあるじゃないですか、あれランクマッチ対応マジで難しいんで、ウルトもランプ入れられてエントリーされたらもう結構きついもん。いや結構きついですね。あとはどうだろう。索敵役むずいよな。索敵役、いや僕スカイ必須級にしてもいいと思うんですけど、ランクだと使いか。はいまあ B ロングの制圧からはいいる場所をしっかりね暴き出しながらシーカー持ってるっていう。そうですねそうですね。この3キャラぐらい3ついたらいいよなも十分じゃないですか。う。じゃあおすすめ。おすすめ多いっすよまた。まずは木キャラやろこれ。木キャラっすね。アストラ、オーメアストン、バイパー。もう全部入る。イニシエーターだったら相場、相場フェイドいやフェイドも入れますね。フェイドも入ります。でなんなら僕は結構好きなのはブリーチも好きなんですよね。はい。強い。窓ね。窓強いっす。浴場マジ強い。マジでもうエリア取りも最強っすこのキャラ。で戦地枠、戦地は政治チェンバーサイファー、そこら辺じゃないですか。政治チェンバーだけじゃないですか。ジェット。いやジェットもいいっす。いや夜ネオンいやでもおすすめするかって言ったらおすすめできないんですよね。多分最下位は脱出できると思うんですけど、一旦おすすめしないよ。おすすめしないでいきますか。フェニックスだな。早いな。即。あとキルジョイもおすすめしないかな。別にでも弱くはないのよ。そうですね弱くはないんですよね。うまく扱えれば全然いいんですけど、うまく扱うのはちょっと難しいかな。他のキャラに比べて難しい。離れたらちょっと反応しなくなりますし。他はじゃあ普通に入れますか。普通ですかね。おすすめちょっと多いですかね。いやでも大丈夫か。いやでも結局おすすめの中で選ぶとしたらブリムをアストラにチェンジするか、ブリムを入れた中でバイパーを入れるのか、ブリムをオーメンにチェンジするかだから、これもう入れるしかないんだよね。そうっすよね、入れるしかないっすよねこれ。相場フェイドブリーチもだってねダブル索敵にした時にそうっすねスカイの代わりで相場入れるのもなくはないし、2つねスカイフェイドでもいいし、はいスカイブリーチスカイ相場でも全然、そうですね強いですからね。政治の壁も大会でもランクでもやっぱり強いし、浴場も強いっすね。でチェンバーもオペレーターの運用としてジェットがいないからこそ高台使えるとかね。そうっすね。でジェットレイズでも強いしエントリー強いですね。多くなっちゃうけど、これおすすめはこれ以上そうっすね削れないし、これが納得っすかね本当に。じゃあおすすめ構成いきますか。おすすめ構成は必須級の3キャラレイズブリムスカイプラス、個人的にはなんですけどどのランク帯でも強いっていうあれを出すんだったら僕は政治の方がチェンバより強いかなと。ちょっと裏が警戒が難しいんですけど、氷壁とかスローブってもう誰が使っても強力なんで、ちゃんと使いどころ分かれば。だったら俺レイズスカイオーメン政治のジェットを入れるか、フェイドを入れるかなんかそういうブリーチ入れるとか、レイズスカイオーメンブリムじゃなくてそれかアストラに変えてとかわかんない。ブリムだったらでもそっか、ブリムだったら一気にいくか。ブリムで一気にガッといってもいいし、ランクだったらそうだよな。はい。まだフェイドも強いよねこれも。いやフェイドも強いですね。フェイドっすかね。ドローン役もできてリコンみたいなのも打てて、ブリーチウルトみたいなウルトも出せるし。そうね。言えば目勝負になった時にフェイドのホーンと1個刺さるだけで多分勝てるんだよね。いや本当にそうですね。いいと思います。なんか新時代のランクって感じで。ですね。面白いですねバインド。さあブリーズ。まずは必須級はジェットバイパー相場。揺るがないなこれ。
チェンバーのところ僕どうなるかって感じなんですよね。今ねトレードマークが1個になってそうなんですよ。ちょっとセンチェルとしての役目はこのマップでちょっと難しいところもあるんで、ちょっとサイファーと迷ってるんですよね。サイファーも格上げされましたからね。そうなんですよ。まあおすすめに下げてもいいっちゃいいけど、そうですね。チェンバーはちょっと1段階ダウンででも大会見てるとさ、もうあのチェンバーの動きされたらもう野良で俺しんどいよいやまあそうですね。あんなアップされてパワフルにピッ手前でワンピックしてクアップされてね。でもまあまあそうね。そう競技シーンとランクマッチちょっと違いもあるんで、ランクマッチだとトレードマークないところスルスル抜けられたりみたいなのも結構あると思うんで、まあちょっとチェンバー下かな、はい、下げて、はい、おすすめにじゃあチェンバーサイファー、チェンバーサイファー、プラススカイ KO、 使い系をなんなら僕おすすめも今の4キャラだけでもいいと思う。さあおすすめしないおすすめしないはレジェンドのフェニックス6巻目、も6巻目おめでとうございます。うキラキラしてるね。もう絶対おすすめしないですあとはオーメンアストラ、まあオーメンアストラブリムうんと、あとはまあブリーチ、このキャラっすかね、そうね5キャラ、うん、残りは普普通通にレイズ、セージ、レイナ、キルジョイ、夜、ネオン、フェイド。はい。一応あれか、夜が上がったのか、前から。まあそうっすね。女性の大会でも一応このマップ夜疲れたからね、決勝で。あ、そうなんですか。うんそれは知らなかった。フェイドはどうでしょいや、ちょっと難しいかな。プラウラーで索敵できる場所がちょっと多すぎて逆に。クリアリングしづらいのかなみたいな。特に A サイトとかだとあんまり効果なさないのかなって思ってるのと、個人的にホントの強みって結構高い場所にこう置けたりする。例えばなんか建物の上とか。アセントとかね。はいはいはい、そうなんですよ。ブリーズだと上に定点で置くみたいなのはちょっと難しいんで、もうちょい肩があれば。そうですね、肩があれば、まあ、おすすめにも入ってきた方がおかしくないんじゃないかなとは思います。でもね、俺いつかだけどブリーチネオンっていう構成が来るんじゃないかなと思ってるよ。ブリーズ、ブリーチネオンブリーズ B とか A のなんかスタンを両方合わせてなんか縦と2箇所とかでボボボボって入って、その設置のセットアップが入っちゃうネタが何年後とかに来る気がしてる。何年後に何年後に。いやでも面白いですね、それ確かに。競技シーン見てるとたまにネオンとかピックしてるのは見るんですけど、そのスタンのあれで、やっぱ B のリテイクのサイトの裏とかあるじゃないですか、あそこにリレーボールとか入ってるの見ると、強いなって思う時もあるんで、こうリレーボルトいろんなところに入るから、だから守りでも守らない攻めるっていうブリーチのフォールトラインと、ね、ダッシュで手前詰めるショップとかそうそう、はいはい、いやありますね。ペーパーレックスとかやってきそうだなと思って。いややりそうやりそうペーパーレックスさあおすすめ構成いきましょうか。おすすめ構成はまずは必須級からジェットバイパー相場はまあ確定で、個人的にはサイファー KO、まあそうでしょうね索敵2つあった方がいいですからね。いやいいっすね本当に。昔は相場スカイだったけどもやっぱり KO が今ねめちゃくちゃ格が上がってるんで、そうですね。なんなら僕 KO 必須級に入れてもいいかなと思ったんですけど、でもまあスカイのタクも全然ありなんでおすすめかな。わかりました、さあいよいよ7巻目見えてきました。グラフチャー必須級からいきましょう。必須級はじゃあ、ブリーチ、まずは個人的にはレイズも入っちゃってもいいかなとは、いいと思います。僕も同感です。このセットだけでいいんだよ。そうなんです。フォールトラインペイント弾があるだけでも攻めでも守りでもめちゃめちゃ強い。一旦2つかこれ。まあ一旦2つっすかね。これおすすめから埋めると大変だな。めっちゃいるぞ。そうですね。なんなら僕おすすめしないから言ってもいいですけどね。おすすめしないからいきますかこれおすすめしないからいくとなると、じゃあ、相場かな。相場、夜、はい、ちょっと好みになっちゃうんですけど、僕好みになるけどね、好みになるんですけど、じゃあレイナもあんまりおすすめしないかなと。確かにスキルがちょっと何も活用できないマップなんで、ここ割と僕も好み入れていいですか。はい、いいですよ。フェニックスでいやちょっと残しといたんですよ。僕もちょっと7冠取るかどうかみたいなあれで僕の好みで7冠にします。好みで、はい、僕もこのフェニックスって方はちょっとおすすめできないかなと、全世界のフェニックスを敵にしたスマッシュログになりましたまあこの4キャラかな。おすすめじゃあちょっと埋めていこうか。埋めてきますか。まずはでも木キャラだよね。木キャラ、ブリムが一番いいかな。丸いかな。一番いいと思うな。
ブリム、アストラ、バイパー迷うんだよな。1個避けていいかな、バイパー俺。1個下げていいですか。ワンコントローラーにバイパーがなるとうん、苦い顔になっちゃうかなみたいな。だからセンチネル用な運用だよ、もう。いや、そうっす、本当にそうっす。なんで、まあそうっすね、僕はじゃあアストラブリムで、下に普通側にオーメンとバイパーかな。バイパー、そうっすね。センチもむずいね。個人的にはおすすめのセンチェル枠1番手はチェンバーかな。そうですね。ランデブーが結構このマップ起きやすいんですよね、かなり。ああ、そっか。例えば A メインのスタートするとこに守り側で置いといて、A ショートのドアの前ぐらいまで覗きに行ってもランデブーの範囲内なんで帰れるんですよ。超勝負して帰るみたいな。そうなんです、そうなんです。で俺でもキルジョイ下がってるんだよね。キルジョイ、確かに僕もそれ理由分かります。やっぱりブリーチも必須プラスやっぱ持ち場もちょっと離れづらいし。そう普通にサイファーキルジョイ政治かな。そうですね、普通がサイファーキルジョイ政治、普通に強いんだよね。そうなんですよ。普通に強いですけどちょっとなんか難しい癖がある、でおすすめそうなるとデュエリスト。デュエリストは、まあ、ジェット。そうですね、ジェットはまあおすすめできる。ネオン。そうなん、ネオンこのマップにおいては割と単体野良で入ってきてもなんか全然まあ別にやれそうだな感はあるんですよね。もうメタになりつつあって、日本の、アンレートとランクマッチでも全然ネオンのピックは見られるからね。いいんじゃない？ネオンいいですね、ネオンおすすめ。ケイオースカイか。ケイオースカイ、あとフェイド。いやー普通っすかね、僕の中だと。はい。まあ結局なんかセンチネルがコーツつけがたいところがあって、そうなんですよね。その中でもチェンバーはいた方がクレジット的な有利であったり、オペレーターのプレッシャーがかけられるっていうところの優位性があるから、そうですね。いいと思います。じゃあおすすめの構成。はい、おすすめ構成。まずは必須級ブリーチレイズ。目キャラは個人的にはブリム。で残りはチェンバー入れて、もう1枠。なんならここをもうジェットネオンどっちかで尖らせても全然面白いと思ってるんで、いやでもまあ使いやすさで言ったらジェットかな。ちょっと攻撃的な感じの構成でいいと思います。ブリーチ、レイズ、ブリム、チェンバー、ジェット。はい。さあということで全てのマップのエージェント相性表とおすすめ構成を紹介していきました。見事フェニックスは7冠になりました。おめでとうございます。おめでとうございます。はい。おめでとうございますか。ということでそれではまた次回お会いしましょう。さよなら。さよなら。